はい、皆さんどうもこんにちは。チャンネルの中の人でございます。今日はですね、まあタイトルでねバレバレだと思いますけども、我が家のエレコム事情ということでね、紹介していきたいなというふうにね思っております。ね、サクサクいってみましょうか。どれからいきましょうかね。この一番左の黒いやつからいってみましょうかね。画面左のね、このでかい図体が超特徴でございます。このモバイルバッテリーですね、製品の型番がですね DEC342000BK というね、製品でございます。パワーデリバリー PD 対応のねモバイルバッテリーでございます。これね、ここにタイプ C 端子、ここに USB 端子、 USB-A 端子がねついております。でタイプ C からは 20W で、こちらが 12WUSB-A 5V 2.4 Ampere での出力が可能となっているモデルだそうです。で、あと Bluetooth のイヤホンとかね使ってらっしゃる方は分かると思いますけど、低電流モードっていうのがあってね、小さい機器に適した電流でね充電できるっていうモードもね搭載してるそうです。で、容量がね2万 mAh です。で、PD20W で入力した場合、だいたい6時間くらいで満充電になりました。はい、あ、そう付属品がねこいつ実用とありましてですね、タイプ C のケーブルがね1本ついてきますね。これ多分ね PD 対応だと思います。このケーブル普通にね PD の充電器にぶっ刺して充電することができたんでね、はい、これが付属品でついてきました。はい、こちらがねこれ2個目ですね。とこの可愛い顔を描いた製品がエレコムのモバイルバッテリー MC じゃねえや ECM01WF というね製品になります。ちょっと古い製品ですけどね。と容量の方が 10,050mAh となってます。で、これちょっとね端子が古いんであれですけど、マイクロ B 端子ですね。で 1.8A でこれ入力できるそうです。で、ここ USB 端子ね、 A 端子が2個並んでますけど、2ポート合計でマックスで 3.6A、ね、それくらい供給できます。で、1個のポートからはマックスで、2.4A 12W 出力できるそうです。まあ、1万 mAh ってねコンパクトで、持った感じもねそんな重くなくて、まあ厚さはありますけど全然許容範囲で、ね、お出かけの時とかにもね、持っていきやすいんじゃないかなというふうに思います。はい、次 AC アダプターですね。はい、あ、これもね可愛いシロちゃんが書いてありますけど、この製品はですね、と型番が MPAACCP20 というね製品でございます。そう、こいつあの、はい、これね、プラグをねこうやって折りたためるんですよね。出っ放しになってる製品とかありますけど、でこいつがですね PD20W で、ね、このタイプ C から出力できます。なので、ね、まあ、こいつの充電にも使えますし、もちろん今ないんですけど、ちょっと導入予定のね、サーフェスラップトップ GO とか PD で充電できるね、パソコンなんかにも使うことがね、できるんじゃないかなと思います。で、PD20W、USB-A12W の出力になってます。で、こういう AC アダプターって、PD の方に挿すか、USB-A の方どっちか挿しちゃうと、出力が片方マックスパワー出なくなるっていう製品が多いんですけど、これなんか中身が独立してるらしくて、 PD20W、USB-A12W それぞれねマックスパワーで出力ができる AC アダプターだそうですね。こんなコンパクトなボディなのにね、そんな素晴らしい性能を備えてると。で、こうねピシッとプラグが出てくる。まあだからあれですよ、出張行ってね、パソコンとスマホ同時に充電してんな、パソコン PD で充電できるな、あースマホこっちさせるなっていう時にね、これすごいお役立ちの製品なんじゃないかなというふうにね思います。じゃあラスト、一番小さいね、これ行ってみましょうかね。こちらですね、一番小さいですね、製品名がですね、製品名って型番が MPA じゃないな、MPAACU03WH で、これくるっと返すと、はい、ここ USB ポート2つついてます。これ1つのポートでマックス 2.4A、 2つ合計で最大出力 3.6A 18V、
で、これもですね、さっきのやつ同様、ビュッと、あれ、ちょっと固めなんですけど、こんな風にね、ピュッピュッと、ね、格好が変わるんですね。で、こう、収納もできちゃうと。はい、だからこう、旅行に行くとき、こういうのね、かさばらなくていいと思いますね。まあ、なので、まあ、タブレットと、なんだ、スマホ、まあ、PD の機種ないよっていう人は、こういうコンパクトなね、バッテリーでもね、いいんじゃないかなというふうにね、思います。はい。ということでね、我が家のエレコム事情ということでですね、PD 対応の今ミリアンペアワーのバッテリーと、と、エレコムのね、一般的な、まあ、お求めやすい、この1万ミリアンペアワークラスのバッテリー、そして、PD 対応の AC アダプターと、2.4 アンペア、1ポート、合計 3.6 アンペア、18ワットの、ね、AC アダプター紹介してみました。そうだ。余談なんですけど、実は、マウスもエレコムさんなんです、これ。で、もっと言うと、ちょっと、埃に乗ってますけど、キーボードもエレコムさんなんですね。なので、パソコンとかこういう周辺機器をね、今、エレコムさんのね、製品で固めてるような状態に、ね、なっております。はい。ということでね、まあ、この製品一個一個ね、ちょっともっと詳しく紹介できたらなというふうにね、思っておりますので、そのうちね、動画でも作ろうかなというふうにね、思っております。ありがとうございました。また見てやってください。あ、そうだ、リンク先にね、いろいろ Twitter とかインスタとかね、貼ってあるんでよろしくお願いします。あと写真のね、販売もちょこちょこやってるのでね、よろしくお願いします。